勝者さんと乗り打ち企画。はい、というわけで第1回目の本日ですけれども、見てください、誰もいない、人徳も人望もゼロ、こんな40歳になりたくなかった。お父さん、母さん、生まれてきてごめんなさい。Bye.
激アツ特定日なんですよ。まあ、これでも設定狙いやったんで、まあでも1000回ちょっとしか回してへんしね、今やめるわけには。やめややめや。成功しました。
遅いけどな。お、やった。ナイス。おかしいんちゃうか。ダメだ、疲れてる。わかります。もうガチンコディスクアッパーからするとこんなね動画はもうクソです。わかってます。もう1だろうが何だろうが6000回回せよと。それはねよくわかります。ただ頭でわかってることと実践できることはやっぱり別で、いやもうメンタルがね崩壊しました。というのもエイリアンを出して以来、まあ今回と前回、まあ2回しか戦ってないんですけども、まあ何しろね、本当にこれ被害妄想なんですけど、5000枚プラスのやつが、ほんまもう2、3回でなくなるんじゃないかなってね、
もうそう思わせられるようなもう雰囲気が漂ってるんすよ。ディスクアップの島もお客さんもおれへんし、まあ、さっきまでいましたけど、その人もバッと出て1000枚ぐらいバッと出たんかな。ほんでもすぐ辞めるしね、もうみんな分かってんすよ、設定が入ってないっていうのはね。でまあ今日も土平日で客ほぼゼロで、で普段からそんなね高設定を入れないお店が今日が設定2とか5とかあるとはもう到底思えないんで、やめましたね。えほんとね、もったいないんでね、5000枚出たのも。やっぱり言っても投資を抑えるっていうのがすごい大事だと思うんでね。そやからもうあかん日はもうねスッと引くっていうのが、まあ動画的にはねもうクソですけども、もう仕方ないんでね。こっちもねそんな裕福な人間じゃないんで。いやーでも今回ちょっときついっすね、この2回ね。なんとか、まあ、どっかでねまた確率が偏って、まあ、出玉が出るっていうのを、そういう波が来るまでちょっと我慢せなあかんのでしょうけどね。でも毎回も投資が2万とか3万とかかかってくるとね、無理なんでね、現代のスロットでそれまくっていうのは。まくることもあると思いますけどね。でもまくる確率の方がやっぱ低いと思うんでね、毎回まくれるんやったらね、そんな誰でも勝てますからね。まあほんとね、ダメな日はねもうスッと引き上げてね、スロット以外のことで時間使う方がよっぽどね、人生収支はプラスに働くと思いますんで。まあちょっとうんこ動画ですけど、すいません、今回これで勘弁してください。ちょっとねパッとしないですけど、また次回頑張りますんで、応援のほどよろしくお願いします。それではお疲れ様でした。ゆいちゃん何してんの？もうご飯あげへんで。ご飯あげへん、食べたやろ。行くで。わよ。バイバイ。わよ。行くで。いいか。じゃあね、ぐりちゃん。バイバイ。わよ。わよ。ありがとうございました。